危なかったわね。イエーイ、スリル満点、最高の気分よ。え、あんな目にあったっていうのに、あなたってよくわからないわ。さあ、気分を切り替えて行きましょう。何？耳障りよ。それにあなたは目障りだわ。あ、耳障りはともかく目障りって、あなたちょっと言い過ぎじゃない？ところで、それなんていう曲ですか？タイトルはまだ決めてないの。作曲もできるなんて、本庄さんって素敵。ありがとう。さあ、避難所に行くわよ。
今の音、何？しようか。あなたもついてきてくれる？この知り合いか？いや、森田グループの会長なら顔くらい知っていても不思議はないか。ここで見たことは忘れることだ。ダメ、脈はないわ。
あの銃を持った男の人、ここで見たことは忘れろって言ってたけど。避難所に行けば警察の人もいるはずよ。このことを知らせないと。おかしな空。
ここまで来ればもう何も落ちてこないみたいね。ねえ、こんなに夕方って暗かったっけ？こんなに暗いと何も見えない。そこまで暗いかしら。怖いのはわかるけど少し落ち着いて。なんだか寒くなってきたわね。今日はもう歩き回らない方がいいわね。どこか休める場所を探しましょう。7時10分、セントラルアイランド沖を震源として発生した地震は、最も揺れの激しかったセントラルアイランド中心部で震度7のを観測しました。震度7ですって。この地震により周辺地域では大きな被害が出ています。セントラルアイランドでは電気ガスの供給が途絶えており、島内の交通機関はストップしています。やっぱり歩いていくしかないみたいね。現在も懸命な救助活動が行われていますが、断続的な余震により作業は難航しています。セントラルアイランドでは西地区の被害が大きく、液状化や水没している地域がある模様です。水没ですって。怖い。西地区にいる方は西第三中学校に避難してください。東地区は日が暮れるまでに着きたかったな。それにしても思ってた以上に大きな地震みたいね。ちょっと座りましょうか。それにしてもトンネルで見かけたあの人がまさか森田グループの会長だったなんてね。森田グループってかなり大きな複合企業なんだよね。そんな大きな会社の会長がまさかあんなことに。ちょっと話変えましょうか。ねえ、牧村さんって学生？この島には何で来たの？
素敵なお姉様を探し求めてきたの。え、それって、いえ、さっき考えすぎよ。私には関係のない話のはず。でも牧村さんのこと少し分かってきたかな。本庄さんに何か質問してみようかな。本庄さんって彼氏はいるんですか？え、彼氏、もう何年も前だけど、すごく好きな人がいて、その人と別れてからずっと一人ね。元気かな。島から離れた場所に住んでるらしいし、地震に巻き込まれてはいないだろうけど。彼氏はいるんですか？え、彼氏、もう何年も前だけど、すごく好きな人がいて、元気かな。本庄さんってどこに行こうとしてたんですか？この島から出て行こうとしてたの。ちょっと前までは看護師をしてたんだけど、どうしてもやりたいことがあってね。別れた原因は何ですか？ひどい喧嘩をしちゃってね、それっきりっていうよくあるパターンや。今思えば私が子供だったのよね。ところで、ちょっと音程ずれてるよ。今日はもう遅いから寝ましょう。はあ、私そろそろ寝るわ。あなたも早く寝たら？you